ますので、これから後半戦に行きますので、どうぞ楽しんでいってください。お聴きください。
驚愕という曲を一緒にお楽しみください。お願いします。
皆様寒い中最後までねお付き合いいただきありがとうございました。大町温泉郷夢花火と音の祭典、今日は最終日ということで本当に大勢の皆様お集まりをいただきましてお越しいただきましてありがとうございました。私たちも皆様のご声援をいただいて本当に楽しく演奏させていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。本当に嬉しかったです。ご声援たくさんいただいてありがとうございました。大町温泉郷ね、そして大町市今日初めてお越しになられた方もいらっしゃるかと思います。またね繰り返し来ていただいている方もいると思います。これから長い冬が終わってようやく暖かいね季節が来ます。また素敵な季節がねここは1年中ありますので、ぜひまた大町温泉郷に皆さんね、そして大町市に足をお運びください。私たちもねまた機会がありましたらぜひ皆様の前で演奏させていただければと思います。そして楽しい時間を過ごさせていただければ、口が回らなくなっちゃったよさん、過ごさせていただければと思います。それまで皆さんどうかお元気でまたいつか皆様とお会いできる日を楽しみに今日はここでお別れしたいと思います。信濃の国松川共楽太鼓でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。